くりした、びっくりした、びっくりした、やめてくれない。じゃじゃーん、あなたは何をしているんですか今。日記を書いてます。あなたは何をしているんですか。日記を書いてます。何を見て日記を書いてるんですか。じゃじゃーん、あー、妹の、これ見てる、妹の日記を今どうしてるんですか。見てます。今日は神社でお参りをしましたって書いてあるんで何神社かなと思ってこれ見て、うん、根津でした。なんとお姉さん妹の日記を写しております。うっそー、不正が発覚いたしました。不正が発覚いたしました。え別によくねーときましたよ。いいんですか。何がダメなんですか逆に。これで先生にバレますね。っていうかね、翔ちゃんね、別に今回に限ったことじゃなくて、夏休みも妹の日記を写してました。最終日に。ねえ。ねえ。別に日記なんじゃない？かわいいじゃん。不正が発覚いたしました、翔さん。ついに暴かれましたよ。暴かれましたよ。別に良くない？開き直っております。あとさ、ん？あのさ、うん、これペンで書いたのが良くなかった。わ、なにこれ写っちゃったの。写っちゃった。何の丸かと思った、最初。あららららら。今日はドラえもんの映画を見ました。いや、しほちゃんはドラえもんじゃないよね。うん。それ写しちゃったらもう、あなたドラえもん見たことになっちゃうよ。そういうことだよ。わ、いい。わ、机の後ろも切ったな。今やってたの名前が映っちゃうけど。だから汚いってことで。バイオレット。今ね、不正を捉えにね、キナのママ。そうなの？そう。エヴァって、バだ、ウバだった。エヴァが、あ。っていうか、一回も、一日も書いてなかったの？うっそー。ねえ。うん、マジですか。という映画を、映画ってどう書くんだっけ。私映画の絵習ってないんだよね。本当？うん。5年生で習ってないの？うん。マジで。ちょっと検索しよう。うん。映画。うん。ああ。あ、習ったかもしんない私これ。習ってんじゃん。待って、まだ習ってない気もしてきた。いやー、習ったっけな、この感じ。わかんない。映画を。どうしよう、感動でいっか。見てこれ。うん？よくないこれ。ヴァイオレット・エヴァーガーデンという映画を見ました。うん、感動。この先も続いた方がいい。多分あるんだよ、英語で。まあ、いっか。うん。まあ、いいんじゃない？家でダラダラ過ごしました。私何にしてた？リミは家でダラダラ過ごしました。そう、リミちゃんはね、28、29と一歩も外に出てないんです。私何してた？ほら、今日も家にいましたって書いてあるでしょ、29日。うん。今日も。リミちゃんはね、2日間ね、一歩も外に出てないんですね。確か。じゃあ私何してた？で、30日に夕方からやっとパパと4人で温泉に、温泉って言っても近場の銭湯みたいなとこなんですけど、はい、そこにね、行っただけです、りみちゃん。午前中もずーっと家にいました。私もここは温泉でいいよね。ここだ、なんていうかこう。そこはね、いい？しほちゃんは、うん、じゃあママが教えてあげるね、うん。月曜日はママと一緒に2人でお買い物に行きました。うん、どこに？どこだろう？メガドンキかな。メガドンキに食料品の調達に夕方2人で行きましたね。ドンキに買い物しに行った。はい。で、29日にもうパパとママとしーちゃんでセリアとかなんかそういう買い物して終わりました。我が家はほんとね、この冬休みあんまお出かけしてないんですよ。セリアに。
で、30日は夕方、温泉っていうか、まあ、スーパー銭湯みたいなところに。銭湯って書いた方がいい？そうだね。温泉、まあ、まあ、どっちでもいいんじゃない？温泉の銭湯、うん。近場のね、銭湯。温泉の銭湯こう。うん、そう。で、かっこ銭湯にしとけば。旅行とか行ったと思われない。まあ、別に。またか、さらにかっこで近場。近場強調ですか。強調する。でも、その、本当に夕方ちょこっと出かけたぐらいなのでね、遠出はできないです。で、31は31の大晦日は夜の12時にジャンプしました。え、しーちゃんジャンプしなかったよね。白のごてかしこ。ねえ、リミがジャンプしようって言ってるのに嫌だって言ってたよね。なんでジャンプしないといけないの。お前、去年は嬉しそうにジャンプしてたのに、あの素直なしほちゃんはどこに行ったんでしょうね。ジャンプしてさ、うん、私、あの、なんだっけ、年が変わった時に地球にいなかったと言っておるだけでしょ。知らない、それは。その解釈は人それぞれじゃないの。地球にいなかったのよ、私、とか。そんなこと言うの、みんな。言うでしょ。知らないまま言ったことない。ジャンプって、だって、そういう意味でしょ。そういう意味のジャンプなの、うん、へぇ。年が変わるときに、地球にいないんだよ、うん、ほら、ジャンプしてるから。別にジャンプ、でも別にジャンプしたって地球にはいるじゃん。地球にいないの。え、ジャンプしたって地球にはいるじゃん。地上陸に足がついてないわけよ。一瞬だから、この地球に浮いてるわけ。うん、ちょっと、ほら、陸から浮いてるわけよ、こう。難しいね。はい。大晦日は。大晦日なんて書こう。あと、まあまあ、振り返りあれ、あれやったじゃん。書き初め。大晦日に書き初め午前中やって、うん、で、午後は買い物に行って、うん、で、夜は家で、テレビ見ながら年越しでした。書き初めやったよね。初めの終わった書き初め、うん、どうしよう。何何、ジャンプしました。ジャンプしてないや。21年、これでいいか。え、まだ31日は2021年じゃありません。ねえ、31日はまだ2020年だよ。何その2021、びっくり、バカびっくり、バカびっくり。早いよ、まだ。ねえ、1日になったら2021年。で？でって言われても、少しは自分で考えたら。じゃあ飛ばそう、ちょっと飛ばそう。飛ばすの？ララポーへ行きました。ララポー、ララポーって書いてあるの。ララポーへ行きました。ララポートですね。ララポー受ける。夕方ぐらいからだね、行ったの。でもね、3時ぐらいかな、行ったの。もうほんと午前中はだらだら。うん、ララポート。じゃあ、しょうもララポで。でも、ララポって言うけどね。言うよね、うん、ララポへ。イミちゃんは棒がついちゃったんだね。ララポじゃなくて、ララポーになっちゃったね。ララポへ行きました。はい。漫画変えたよ。そこかい。どうしよう。福袋買ったぜ。2021年そうそうそう、2000、そう、ようやくここで2021年だよ。ねえ、どうしても2021年って書きたかったの？びっくりマーク多すぎじゃない？ちょっと、これ。ねえ。まあまあ、オッケーオッケー。2日、じいじばあばのうちに行きました、はい。鍋美味しかったよね。鍋美味しかった。あんこう鍋食べたね、あんこう鍋。うん。きったな。片付けてたんだって。今片付け中なんだよね、アクセサリー。
超綺麗になったんだから。あ、それ今度紹介しましょう、アクセサリーボックス、うん、チーズバーバーの家、あ、あんこう鍋を食べに行こう。あんこう鍋を食べに行こう。なんであんこう鍋を食べに行ったわけじゃないよね。行ったらあんこう鍋が作ってくれたんですよ、バーバーが、うん、お年玉もらったね。うん。のところへ行き、あんこう鍋を食べました。じいじばあば見てるからね、動画ね。ちゃんと書いていてください。どうよ。じいじばあばのところへ行き、美味しかったですって書かなきゃ。美味しかったですって書かなきゃダメでしょ。はい、OK、 OK、 OK、 3日カラオケに行きました。はい、行きましたね、カラオケ。待ってカラオケ2連続なんだけど。本当だよ、結局5日もカラオケ。本当はボーリングの予定だったんだけど、5日は、うん、ね、リミちゃんがなんかやっぱりカラオケがいいって言って ね、 ね、でもリミちゃんもう5日には、5日の方のカラオケはちょっと飽きてたね、リミちゃんね。しおちゃん全然飽きないね。うん。楽しかったわ、カラオケ。うん。で、4日は？うん。じいじのばあばの家に行きました。はい、4日は、パパの方のね、実家に帰りましたね。なんて学校？木更津って書いちゃっても大丈夫じゃない？木更津で行きました。木更津の実家に。パフェと実家関係なくない？そう、木更津の実家に行った帰りに、うん、パフェ食べたんだよね。うん、それ木更津関係ないよね。お寿司食べたじゃん、ジージとバーバーと。お寿司食べたね、その後パフェ食べて美味しかったよね。めっちゃ高級なお寿司を食べました。高級回転寿司行きましたね。どうしたら130円以上なんです。130円、うん、もっとしたでしょ。こぼれなんとかとか言ってさ、お皿に。え、違うよ。納豆巻きとかは130円。ああ。130円以上するでしょ。はい、そうですね。でね、生サーモンが400円でね、うん、私たちが食べた、うん、アジ、うん、アジのこぼれてるやつ。うん、あれ、500円、うん、わかんない。480円ぐらいかな。高かったよね。で、うなぎが500円で、うん、高い。で、イクラが600円するの。うん、はい。こぼれイクラ。はい。パパのね、お兄様にね、ごちそうになりました。ありがとうございました。ごちそうさまでした。はいはい。はいはいって、あなたはお礼を言う方でしょ。何、はいはいとか言ってんの。私ちゃんとお礼言ったからね。はいはい。ちょっと。私お礼言ったから。分かったよ、分かったよ。はい、じゃあもう13分になっちゃったので。サラダで同学の。もう、それつ。木はわかるでしょ？うん。で、サラは？なおさらとかさ。あー、そのサラじゃないんだな。このサラじゃないんだ。これこうよ。え、何編？何編？何編？何編とかないで、ない、ない、こう、こうでしょ。習ってない。あ、習ってないの？じゃあダメ。ありがとう、ママ。うん。サラズの実家、うん、私の実家はここなんだけど。そっか。あ、いいか。実家へ行きました。うん。パフェ美味しかったね。まあ、あなたが一番記憶に残ってるのはそこですか？パンケーキじゃないの？あと本買いました。ヒロアカと、あと、呪術廻戦をね、買ったね。買いました。はい。あと、お参り行ったよね。お参り？お参りついた？お参り。え、お花切った。あ、そうだね。じいじのお墓参りですね。お参りじゃなくて。お墓、そうなんだ。お墓参りにね、行きましたね。じいじに会いにね。パパの方のじいじですね。うん、はい。じゃあ、お墓参りって書く。うん。ねえ、どうして手机の上に書くかな。え、それ消してんの？いつも書いて。はい、ねえ、机に書いたのはすぐ消してんの？すぐ消すよ。へえ。だから汚いの、机が。やばく、ほら見て、さっきからね、これ、算数で書いた。
漬け展開図。まあいいや、もうこの辺でじゃあもう終わりにします。もうあとはね、5日もカラオケに行ったんですよ我が家は。で今日6日で宿題をやって、これからちょっと上履きとかね、明日の学校の準備をしなければいけないので、もうほんとこの冬休みはどっかにいたっていうのはないでしたね。ないでしたね、じゃなかったですね。ね、残念ですけど。6日なんて学校。6日今日これからじゃん。疲れた。もう疲れたの？まだ始まったばかだよ今日。疲れた。分かったよ、もう。どうか疲れたって。はい、じゃあバイバイしてください。バイバイ。どんな終わり方？バイバーイ。バイバーイ。